the party tonight. Dance and dance. Anyway.
ありがとうございます。皆さんこんにちは。ありがとうございます。私たちは楽器演奏者とボーカルの融合したユニットシーオンと言います。よろしくお願いします。はい、今日はすみだフェスティバルに、お越しの皆さん、今日は、桜の木の下でライブができてとっても嬉しいです。皆さんも寒いですが、暖かくしながら最後まで楽しんでいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日は、薬物乱用防止キャンペーンということで、薬物やってる人いますか？ダメです、ダメです。そんな人は来ちゃいけません。ということで今日薬物乱用防止キャンペーンということで、そりゃ薬物はやってはいけないものだと思うんですけれども、今手を挙げたみたいに本当に絶対にやってはいけません。皆さん分かってますか？はい、そうですね、私もやったことないのでわかんないですけれども、もう大変なことだといろいろニュースだったりとかいろんなことでよく聞きますね。で そんなことをやってしまったら捕まってしまったり、またCEOさんに会えなくなったりしますので、絶対にやめてください。私たちも皆さんに会えなくなるのはすっごく寂しいですからね。ということで絶対にやらないでくださいね。わかりましたか？はい、ということでそんな感じで薬物はやめましょうということでですね、シーオンのメンバーを紹介したいと思います。まずはサックスの加工、ボーカルシオン、フルートリン、ボーカル中学1年生アイカ、ユーフォニウムセイナ、ピアノナコ、計6名で活動しております。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。普段はいつも赤の衣装で演奏しているんですけれども、今日は、野外ライブ、そして桜の木の下ということで、ちょっと私服チックな、衣装でやってまいりました。フライヤーなどは赤の衣装で C4 で、書いてありますので、よかったら見てもらえると嬉しいです。ということで続いての楽曲に参りたいと思います。続いての楽曲へ、私たちの一番新しいオリジナル楽曲になります。それでは聴いてください。シューズ。もっと強くなれるよ、空に向けて翼広げ、I'm not afraid to die.
ありがとうございます。ただいまの曲はシューズという楽曲でした。今日はですね、桜が満開ですね。私はですね、個人的な話なんですけれども、昨日千葉に桜を見に行ったんですよ。けれどもそんな千葉の桜より、ここの錦糸公園の桜の方が100倍素敵です。ということで、そんな100倍素敵な桜のね、木の中で演奏ができること、とっても嬉しいです。すごい、もう久しぶりの野外ライブだから、とっても気持ちよくて、気持ちよく歌えました。皆さんもカシャカシャ撮ってくださってますが、素敵な写真が撮れたら C 音、カタカナ C 音で、ツイッターに載せてもらえると嬉しいです。ということで、最後の曲になってしまうんですけれども、最後の曲を演奏したいと思います。続いての曲は、私たちのサードシングルの代表曲、名もなきラブストーリーを聴いていただきたいと思います。それでは聴いてください。Yeah.
がとうございました。最後まで楽しんでいただき本当にありがとうございます。最後に告知があるんですけれども、4月19日に、私たち銀座ヤマハスタジオさんにてワンマンライブを開催することが決定しました。はい、ありがとうございます。そちらのライブで新衣装発表や新曲のお披露目などいろいろありますので、ぜひ遊びに来てもらえると嬉しいです。そちらのチケット買っていただけると、ワイドチェキ全員でチェキも取れますので、よかったらぜひ遊びに来てください。そして物販の場所が G と H になっております。そちらの方で物販をさせてもらうんですけれども、初めましての方のみ、無料でサメを取れる券がありますので、ぜひ気軽に遊びに来てもらえると嬉しいです。ということで、この後も最後まで楽しんでいってください。今日は本当にありがとうございました。それでは以上、シーオンでした。ありがとうございました。